皆さんこんにちは、アナチャンネルです。日本の夏休みを楽しんできました。日本で何したっけ？ビーチとか花火とか、なんかそれとかディズニーとか行ったね。今回の動画は日本の夏休みを楽しんだダイジェスト版しよっか。それではどうぞ。気をつけて。暑いよね、砂。ちっちゃい。あ、ほら、やだ、びっくり。あ、綺麗じゃん。あ、なんか痒い、なんか刺さってる。痛、なにこれ。あ、痛、なに、なんか変なのに刺されたかも。足。3年ぶりに日本の海で遊んできました。久しぶりに日本の海に行ったので、チンクイの存在を忘れていました。いろいろ痛かったり痒かったり、うるさくてすいません。波の方は小さかったんですけれども、小さいなりにパパはサーフィンを楽しんでいました。アナちゃんはいつも通り貝殻拾いを楽しみました。ランチはビーチ沿いにあるサンズサーフガーデンに行きました。日本のランチはサイズが小さいなぁと感じることが多いんですけれども、こちらのランチはアメリカサイズで大満足でした。何これって日本語、日本語だよ。あ、日本語喋ってんじゃんね、パン君。何これってね、スペイン語かと思った。何これって日本語。何これって、何これ合ってるよ。何これ合ってるよ。ゴールド、ほら。ゴールド。スーパーゴールド。絶対おかしい、長袖、ロングパンツ、ロングスリーブ。やだ、こんな暑いのに。怖いなって、アナ。No, más cerca. Si no, no se va a prender. Pégalo, tócalo. Tócalo. Ah, más, tócalo, tres cara. Segundos. Contaste a tres. Uno, dos, tres. ¡Qué bien! Uno en cada mano. No, no quiero. ¿Dónde vas, Ana? ¡Qué humedad! ¡Qué humedad! まあ、確かに煙すごいね、これ。うん、誰かストップして。それ止まんない、どこ。誰か持って。怖いの？勝手にストップするわ。いや、怖い。やだ、これ。日本に行く前から花火をすることを楽しみにしていたアナちゃん。実際にやってみたら少し怖かったみたいです。足。また、やだ、びっちゃびちゃ。あ、溶けてるの？びっちゃびちゃ。毎年恒例、東京ディズニーランドに行ってきました。人数制限が緩くなって、去年より人が増えたなぁと感じました。夏のディズニーランドはとにかく暑かったです。誰もいません。全然並ばないんだ。あ、涼しい。アナちゃん、これなんていうの？この人誰？え？わかんないわ。アナちゃんの好きなディズニー映画はスターウォーズと不思議の国のアリスです。
東京ディズニーランドではスターツアーズとアリスのティーパーティー何回も乗りました。そして一番好きなアトラクションホーンテッドマンションも2回乗りました。49番。49、はい、ちょっと待ってね。49、ここだね。お、下だね。はい、49、1枚取って。49から1枚。何だったでしょうか。あらちゃんも吉だ。マミも吉一緒。でくおばちゃん。後でゆっくり読んでみよう。はい、おばあちゃん。我が家では毎年西新井大師に初詣に行っています。毎年夏しか帰らないのでどうしてもこの時期の初詣になってしまいます。あ、みんな吉。今年は病気すごい。みんな今年は吉だよ。え、切れたの？まさかの、やばい、切れちゃったよ。どうする？あらら、切れちゃった。切っちゃった。ちょっとちょっと、あら、ください。切れたんじゃないです。切れちゃったんですね。いやいやいや、大丈夫。どうぞ。ここでも強く引っ張るとまた切れますから。優しくね。折る感じ、折る感じ、うん、引っ張るけども折る折る折る。分かる分かる分かる、うん、オッケー。いい、あ、いいんじゃない。できた。はい、プラスに。え、どれどれ。初めてゲームセンターで遊びました。コインゲームをやってみたんですけれども、なんと訳も分からずジャックポットを当てました。一日大興奮の日でした。なかなか来ないね。来ないね。来ないね。あった。日本は至る所にガチャガチャが置いてありました。ショッピングモール、スーパーマーケット、駅、本当にありとあらゆるところで発見しました。アナちゃんは見るとどうしてもやりたくなってしまうので、なるべく避けて通っていました。私の時代は1回100円だったんですけれども、今は300円とか400円しました。かわいい、かわいいじゃない。この子嬉しい。この子が本当に茶色のいいじゃん。よかったね。何これ、面白いね。やばい、日本。アメリカ生活では自動販売機を見る機会があまりありません。なので自動販売機を見るとどうしても買いたくなってしまうんですよね。日本の自動販売機は飲み物だけでなく何でも売ってました。すごいですね。はい、で押すんだ。何が出るかな。出た。あとお釣りも。猫のうちの何か。え、何。わー、かわいいじゃん。リボンついてる。かわいい。かわいいね。動く。嘘、動くの？あ、本当だ。
みたいな感じだ。動くよ。お家帰って遊ぼう。今年の夏も楽しい思い出がたくさんできました。まだまだ動画はあるんですけれども、長くなってしまったので今回はこの辺で。日本で小学校の体験入学をした様子や田舎にお墓参りに行った動画など、別の動画も作ってありますので、よかったらそちらも見ていただけたら嬉しいです。本日もご視聴ありがとうございました。まったね。バイバイ。電車嬉しいの？うん、電車スペシャルだな、ちゃん。